では10秒前、はい、9、8、7、6、5、4、3、2、1。沖縄大好きの大好きを叫ぼう。6月29日土曜日、時刻は深夜1時を回りました。沖縄大好きの大好きを叫ぼうが始まりました。沖縄県宜野湾市喜友名にございます FM79.7MHz FM 宜野湾の収録スタジオから収録放送でお送りします。 MC は沖縄を愛する沖縄のラジオリスナー、沖縄大好きです。よろしくお願いします。そしてミキサーはこの方です。あかりです。よろしくお願いします。お願いします。はい、この番組では皆様からの大好きなものに関するメッセージを募集しています。これから大好きになるもの、大好きになりたいものでも番組への応援メッセージでも OK です。メールアドレスは 797@fmginowan.com まで、懸命に沖縄大好きの大好きを叫ぼうと書いてお送りください。そして FM 宜野湾ではラジオだけではなく、ツイキャス、YouTube、リッスンラジオ、マイチューナーラジオからでも聞くことができます。ぜひ皆様の環境に合わせて番組をお楽しみください。そして番組専用の X、旧 Twitter とハッシュタグがございます。@大好きラブ797です。皆様からのフォローお待ちしています。番組ハッシュタグは大好き叫べとつけてコメントの参加お待ちしております。さあ、ということで本日、6月29日土曜日放送というわけなんですが、先週、私の沖縄大好きの弟フラーテルをお迎えいたしました。皆様コメントありがとうございました。そして今週もゲストさんをお呼びしておりますので、 CM の後ゲストさんのご紹介をしていきます。それでは一旦 CM です。1分間 CM に入ります、はい、ツイキャス皆さんありがとうございます。後ほどゲストさんの紹介もコメントも拾っていきます。こんな感じで来てますね今。これが今ちょうど皆さんコメントしてて、おで、この通知が来たら皆さん来れるようになってますね。すいません、20秒前ですね。はい、10秒前。はい、9、8、7、6、5、4、3、2、1。はい、改めまして沖縄大好きです。それでは本日のゲストさんのご紹介です。それではご自身の声で自己紹介よろしくお願いします。はい、ミセスオブザイヤー2024沖縄大会ファイナリスト宮城さやかです。よろしくお願いします。よろしくお願いします、はい、はい、今日はですねミセスオブザイヤー2024沖縄、ファイナリストの宮城さやかさんがいらしてくださいました。本日ありがとうございます。はい、こちらこそありがとうございます。実はですね、今回あの宮城さんご本人からのまあ、依頼で今回ゲストとしてお呼びいたしました。はい、実はあのこれお話ししていいですかね。自分の、うん、まあ、母と宮城さんのお母様が勤め先が一緒ということで、うん、かつ実は専門学校の時の先生とまたちょっと教え子、先輩後輩ということもありまして、で今回ちょっと僕がラジオ始めているということをお聞きした上で今回来てくださいました。ありがとうございます。はい、こちらこそありがとうございます。さあ、ということでゲストさんの中心ですね、まあお話もしつつツイキャスのコメントもご紹介していきたいと思います。はい、まずトップバッター、ラジオネームラントさん、お疲れ様です。そして高保さん、ドカーン、こんにちは。近畿地方、東海地方、
関東甲信地方で梅雨入りしました。あ、梅雨入りしたんですね、そちらの方は。そしてカープボーイさん、沖縄ダイスと間違った、沖縄大好きさん、あかりちゃんゲストの、これ、なんとかっていう人。今回のゲスト、宮城さやかさんですね。皆さん、こんばんは、ワンワンワン、ワンが長い。あかりちゃん、コーヒー美味しかったってことで来てますが、あ、来られたんですかね、FM 機能にもしかして。ありがとうございます。そして、サッチーさん、こんばんみ、お疲れ様です。そして、野中さん、ワンバンコ、他局ですが、ももよ、大好きだおじさんが、今週もお邪魔してます。いらっしゃいませ。ようこそ、FM 技能湾へ。カープボーイさん、今、YouTube で、無縁メール外伝、知らぬ時のアニメがやっている、懐かしい。やっぱり面白い。知らぬ時も知らぬ角も、ももかな。野中さん、千葉県は、これから梅雨入りみたいやさ、デージ雨ザーザーよ。あ、うわ結構大変ですよ。沖縄もついこの間まで梅雨入りした時に、もうあちこち浸水もして、あの、自分のおばもなんか車が一回水没したらしくて、あちこちでね、ありましたね。エアコンもなんかダメになったって昨日聞きました。皆さん大丈夫ですかね。そして、高坊さん、あ、こんばんはだった。時差あるからごめんね。いえ、大丈夫ですよ。ありがとうございます。そして、陸海空さん、こんばんみーして、僕が大好きなものは、ホットモットのチキン唐揚げかなということで、ありがとうございます。さあ、ということで、コメントもですね、またこれから続々、来ますので、皆さんぜひコメントお待ちしております。さあ、ということで、はい、今回ゲストに宮城さん来ていただいてますが、今回はですね、告知もございますので、まずはですね、その告知ということで、ちょっと簡単にご紹介したいと思います。はい、7月7日日曜日ですね、那覇市にあります、沖縄県男女共同参画センターティルルにて、ミセスオブザイヤー2024沖縄が開催されます。オープンが11時、そして、スタートが12時からということで、今回そのファイナリストに宮城さやかさんも、出演されるということで、まず、ミセスオブザイヤーについてちょっと改めてお伺いしてもよろしいでしょうか。はい。ミセスオブザイヤーは、自身にリミットを作らず、エイジレスに、ボーダーレスに、ジェンダーレスに、チャレンジし続ける、愛と感謝にあふれた、かっこいい女性になろう、という大会理念のもと、年齢、性別、生まれた国に境目を持たずに、開催されている、全国47都道府県で、こう地方大会が開催されている、すごい。ミセスのコンテストになります。すごいですね。ちなみに、はい、ちょっと打ち合わせの際にもちょっといろいろお調べしてたんですが、うん、11月に、ジャパンファイナル日本大会が開催されるということなんですが、こちら地方大会で、うんうん、この優勝といいますか、この1位に入ったら、うん、この全国大会に出場ということになるんですよね。そうですね。グランプリ、準グランプリ、あと特別賞が何名か選ばれるんですけど、はい、賞受賞した場合は全、そうジャパンファイナルに。おお。で、ジャパンファイナルを勝ち抜いたら、今度ワールドがあるので。あ、じゃあもう、はい、日本から世界へ。そうそうです。あ、すごい。そうなんです。もう、皆さんぜひ、応援よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ちなみになんですが、うん、今回、ミセス・オブ・ザ・イヤー2024に、まあ、出場されるきっかけになったのって、ありますでしょうか。はい、きっかけが、まあ、二つありまして、はい。私、その生まれ育った環境がちょっとすごい貧乏で、はい、あと虐待をちょっと受けて育ってきてて、はい、すごい自分に自信のないまま成長したというか、なのでなんですが、その子供ができて、はい、いやこのままじゃいけないって、こうどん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 、最初生活保護だったんですけど私、はい、シングルマザー生活保護で、本当に資格もないお金もない状態から勉強を始めてっていうところで、今看護師やってるんですけど、なのでその過去の自分みたいな人に向けて自分の過去を知ってもらうことで、そのなんか勇気づけというか、そういうのにならないかなっていうところと、あとはすごい人と比べて自分を下げる性格だったので、はい、なので子供たちに自由に生きてほしい、楽しく明るく生きてほしいって思ってるんですけど、自分自身がそうじゃないなっていうところに気がついて、もう自分も変わらなきゃっていうところで今回エントリーしました。おすいませんね、長い。あ、いやもう全然ありがとうございます。そうでしたか。結構じゃあ、その様々なその
環境を経験されて、で、今度はそのご自身がその経験したことをもとに、いろんな方がその勇気づけられるような、ことを発信できたなということで、今回、まあ、出場を決めたというわけで、はい。いや、もうさすがでございます、本当に。実はこのさやかさん、インスタグラムも実は開設しておりまして、それでちょっと今回は、まあ、ゲスト出演にもちょっとつながったわけなんですが、様々なその経験をされた上で、今現在看護師としてもお仕事されてるんですが、はい、以前は介護福祉士もなんか介護関係もやられて、ね、ということなんですけど、介護とその看護にその始めたきっかけもちょっとお伺いしてもよろしいでしょうか。まず、介護に進んだきっかけは、もともとどこかに看護師になりたいっていうのはあったんですけど、はい、なんか、やっぱ勉強しないといけないじゃないですか、はい、それが嫌でずっと諦めてたんですよ、はい、でもやっぱりどこか近いところで働きたいなっていうところで介護福祉士を選んで同じ学校に行きました。そうなんです。大丈夫です。で、まあ、介護実際やってみてすごい楽しかったんですよ。なんだろうな、それおじいちゃんおばあちゃんにこう詰まってるこの人生観というか、はい、一人一人のエピソードを知ってそこに寄り添いながら何だろうな、支援していくっていうところでとても勉強になって、でよりまた深いところで関われたらいいなと思って看護師を目指しました。すごいですね。今ですね、はい、すごいですね。本当に実はその学校も出身が同じだったということで、うん、先生も知ってるということだったので、まさかちょっとそこでいろんなつながりができるとちょっと思ってなかったので、今僕の中で今さやかさんに対して今すごく尊敬する先輩に初めてお会いしたんですけど、今すごくもう尊敬憧れの先輩に今なりました。今回やっとありがとうございます。ありがとうございます。本当に今日来てくださって。でちなみに今回 FM ギノワンに今回ゲスト出演されてますが、はい、ラジオの出演の経験ってありましたかこれまで。いや、投稿したことはあるんですけど、はい、出演はもう本当に初めてで、今だからすっごいドキドキしてます。ドキドキしてます。うん、実は先週、ゲストに僕の弟もちょっと呼んだんですけど、うん、本人も相当緊張してたみたいで、うん、やっぱりいや、するする。そうですね、やっぱり、うん、で、今収録放送で今お届けしてるんですが、今このツイキャスとかこの YouTube 見てる方もいらっしゃるので、うんうん、やっぱり画面上で見てる方もいらっしゃるので、またちょっと違うドキドキも、かつ味わえますが、はい、でも同時にリスナーさんからのこの温かいコメントもたくさん聞けますので、うん、すごく心強い環境にはなっておりますね。はい。そして、本当に。はい。さあ、実はコメントまたちょっと聞けますね。ちょっとだけご紹介いたしますね。うんうん、ナルトラさんですね。お昼時間にお疲れ様です。はい、野中さん。ん？性別に関係なく、大好きくん、次回で、出てた。いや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 。いや、メンズありますよ。ありましたよね、確かに。うん、ミスター、オブザイヤーっていうのがありましたよね、先ほど喋った。あ、ちょっと考えときます。ちなみに、高坊さんですね。大好きなものですね。台湾スイーツです。豆腐という豆腐でもない、プリンでもない、上地でもない、下地でもない、こっちの待ってください。これ多分、ラジオ聞いてる人だと分かるネタですよ、これ多分。その中間みたいな柔らかい食感で入れた落花生と、これ、三温糖でいいのかな？三温糖で入れるスイーツです。それはそれ、うまいです。ということで、多分この上地でもない、下地でもないっていうのは、これあれですね、FEC の中地くんですね、多分ラジダブの、で、FEC チューンと火曜日の中地くんですね、これね、ネタ。そして、野中さん、なんか今回のゲストさんすごいって来てますね。そして高坊さん、親のつながりとかすごいですね。サッチーさん、私も介護福祉士の資格を取ります。そうなんです。実は同じ仕事されてまして、うん、で旦那の陸海空さんは初任者研修持ってるけどね、笑いって来てますね。で実は先ほど一番目にコメントしたラントさんも実は同じ介護の仕事をされておりまして、で、サッチーさんも実は FM 技能案で番組持ってるリスナー系パーソナリティさんなんですね。昨年ちょっとゲスト出演させていただきました。同じ仕事ですね。されながら今頑張っているということで、今回コメントも来てくださってます。さあ、ということで、じゃあ、介護熱いっすね。ね、結構介護やってるリスナーさんとかパーソナリティさんも実は結構いらっしゃいまして、いろんなところで繋がってますね。そして高坊さん、ネタバレたから、いや、バレバレですよ、僕は。僕はわかるんですよ。ありがとうございます。さあ、ということで、じゃあ、7月7日、日曜日ですね、那覇市、
那覇市のですね、こちら、沖縄県男女共同参画センターティリルで、ミセスオブザイヤー2024沖縄ですね、開催されますので、ぜひお時間ある方は遊びに、足を運びください。ということで、またインスタグラムの方もですね、後ほど僕が SNS とかツイキャスのコメントで、貼り付けしますので、ぜひチェック、フォローよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さて、じゃあ、それではですね、次のちょっとゲストさんのお話もちょっと色振っていきたいんですが、ちょっとじゃあ今回ゲストさんがですね、今回初めて来られるということで、事前にちょっとしたそのプロフィールとか質問票をちょっと準備させていただきまして、ちょっとご覧になってもよろしいでしょうか。ちょっとお借りいたしますね。すいませんね。ちょっとお借りいたしますね。で、今回ちょっとゲストさんですね、宮城さやかさんなんですが、出身が那覇市ということで、現在の、住まわれているところがなんと南城市ということで、まさかの僕も南城市なんですけど、近いですね。共通点が多い。多いですね、共通点が。偶然だけどすごいですね。いや、もうありがとうございます。まさかの偶然が偶然を結んだという形になりましたが、で、職業は先ほどご紹介いたしました、介護福祉士から現在看護師のお仕事されていますね。はい、で、この後コーナーでご紹介いたしますが、シミリン、レペゼンフォックスや進撃の巨人、チェーンソーマン、リゼロなどいっぱいありますよ、アニメーションや YouTube アーティストさんが。はい、そしてちなみに居酒屋、足立屋、シーキング、それが旅行もされるということなんですが、そうですね、じゃあまず最近旅行されたのって大体いつ頃でしたか。最近旅行したの、でも一番最後に行ったのいつだっけ、やば、忘れてる。覚えてるのは1年前大阪行きました。お、大阪の大体どの辺回ったとか、おすすめの場所ってあったりしますか。西成行きました。おお、飲み食いです。ああ、いいですね。どうも。いいですね。もう大阪でしか味わえないものもやっぱりあったりしますもんね。ビッグな街でした。ちなみに居酒屋も行かれるということで、はい、お店の名前もご紹介していますが、足立屋、それからシーキングというところなんですが、うん、先ほどちょっと打ち合わせの時にお伺いしたシーキング、こちら南城市にある居酒屋ということで、はい、先ほど僕もちょっと調べてみたら、見たことある場所だったので、ちょっともし機会があったら、ちょっと足を運んでみたいと思うんですが、ぜひぜひ。ちなみになんか、そのシーキングさんで美味しかったメニューとかって覚えていらっしゃいますか、この一番。やっぱね、シーキングってだけあって、海の幸は、はい、刺身は美味しいですね。ああ、いいですね。全部、結構、何でも美味しいかも。インスタに、私、はい、シーキング頼まれてないんですけど、はい、編集して載せてるんで、はい、ぜひ、ちょっと見てみてください。じゃあ、ちょっとじゃあ、配信終わり次第ですね、ツイキャスに僕がコメント、SNS でもちょっと、さやかさんのインスタ貼っておきますので、皆さんよかったらぜひチェックしてみてください。それからですね、ちょっと追加でコメント来てるので、ちょっとご紹介しましょう。うん、野中さん、大好きくんが何かのオブザワールドに出場して、ワールドワイドに大好きを叫ぶ日を期待。熱いな。来年。ちょっと、これ、出てくる。出るやつじゃないですか。出るっていう流れですかね、これは。そして、野中さん、ジャンジャン横丁とか、西成って来てますね。先ほど大阪の話。ね、道の名前までちょっと覚えてないんですけど、はい、駅近でしたよ。動物園、何だったかな、天王寺動物園の近くで、宿借りてみたいな。しかもめっちゃ安かったんですよ。一泊2500円とか。安い。もう本当に、貧乏旅行。めっちゃ楽しかったです。いや、もうお手軽じゃないですか、すごく。すごい。あ、来てますね。ちなみにこれ、さやかさんにですね、さやかさん、足立屋でも飲むの親近感湧きますって、野中さんから来てますね。北ナシュラン系好きなんですよ。赤ちょうちんとか、安く、フラッと飲める感じが。うん、ああ、いいですね、はい。めっちゃ好きです。ああ、行きたいですね。自分もなんか今聞いたら、行きたくなりました。ありがとうございます。さあ、ということで、じゃあ、せっかくなので、ちょっと、うん、早いんですが、一回コーナーに移ってもよろしいでしょうか。はい、それではですね、次はこのコーナーです。沖縄大好きの今日の大好き。はい、ということで、このコーナーではですね、私沖縄大好きが紹介したい作品やキャラクターなどなど、まあ、楽しく熱く紹介するコーナーです。なのでまあ、好きな番組とかキャラクターなど、本当自由に紹介しているコーナーなんですが、今回はゲストに
宮城さやかさんがいらっしゃってますので、今回は宮城さんの好きなものをですね、ちょっとご紹介していきたいなと思います。で、先ほどですね、こちら、好きなものの中にですね、出てきました、レペゼンフォックスなんですが、僕も知ってます、このレペゼンフォックス。知ってる人いるかな。なので、ちょっと知らない方に向けてですね、ちょっと僕の方からちょっとご紹介していきたいと思います。はい。まず、レペゼンフォックスっていうのはですね、日本の音楽グループの DJ 集団になります。2015年から20年まで、レペゼン地球という名前で活動されておりました。そして翌年、レペゼンフォックスに改名し、DJ 活動、音楽活動をされつつ、YouTube 活動もされております。なんと、現時点でこの登録者数なんですが、406万人いってるということで、そして、レペゼンファンのこの愛称が、レペ教という、まあ、ファンの名称でございます。すごいですね、また。そして、メンバーが DJ 社長で、DJ ポイ、DJ ワキ、そしてですね、先月、ちょっとメンバーですね、活動を終了しました DJ 丸さんや DJ 銀太さんですね。今、お二人は現在ソロ活動にですね、今移行、専念されているということで、今現在は3名で活動されておりますが、もともとのきっかけはですね、メンバー全員が福岡出身、まあ、DJ 社長は北海道生まれの北海道育ちということで、DJ 社長の運営するイベントやバーに携わっていた人物たちであることが特徴で結成された、まあ、グループ集団となっておりますが、ちなみに、宮城さんが、レペゼンフォックスにハマったのって、だいたいいつ頃でしたか？このハマったきっかけも。1年前か、それぐらいかな。はい。1年前ぐらい。このハマるきっかけもお伺いしてもよろしいでしょうか？はい、1年前、私はちょっと、はい。大きい病院で働いてたんですけど、はい。もうね、キャパ超えで私の、はい、なんだろう、毎日辞めたいしてたんですよ。っていう時に、YouTube でレペゼン知って、はい、なんだろうな、なんか、歌で、はい、もう、好きなことやっていこうとか、はい、なんか、仕事を辞めたいなら、早く辞めろ、明日辞めろ、みたいな、なんかそういう歌がいっぱいあるんですよ、レペゼン。もうそれ聞いて、なんか、ちょっと勇気づけられたっていうか、あとは過去動画も結構なんか、はい、いろいろね、えげつないことしてるんですけど、そこから這い上がってきた彼らを見て、はい、なんかこう自分と重ね合わせるようなところがあって、はい、もうドハマりして、すごいライブ行きました。あ、そうだ、私東京行ったや。そうだ、そうだ。あ、じゃあその時にレペゼンのライブ、まあ、運びました。おお、すごい。そしたら社長いなくなってましたね。あー、あれか、失踪、あの例の失踪ですね。そうそうそう。話題になってましたね。はい。最近ですね、YouTube にレペゼンボックス、まあ、DJ 社長ですね、失踪されたと思ったら YouTube に2週間ほど前なんか、そう動画出されてたということで、紹介されてましたね。うん、そうなんです。ちなみに、この、さやかさんが感じる、このレペゼンの魅力だけ、まずお伺いしてもよろしいでしょうか？いや、やっぱ、なんだろうな、ゼロから、はい。彼らは、いや自分たちで這い上がっていってるので、やっぱそういうとこですかね。どんな逆境にあっても諦めないところが魅力です。かっこいいですよね、彼ら、はい。結構ちょっとやんちゃしてるように見えても、でも、ストレートに自分たちの気持ちをバンバンこう発信しているところがまたレペゼンの魅力ですよね、またね。はい、それでは、ちょっとお時間も迫ってきてますので、一旦エンディングにちょっと移らせていただきたいと思います。BGM にですね、エンディング、レペゼンフォックスの XOXO が今流れております。こちらも YouTube のショート動画でもすごく話題になってたXOXO のダンスなんですが、実際に見て覚えて真似された方もいらっしゃるのではないでしょうか。こういうふうにこのパンチの、この動きのポーズとか、うんうん、いろんなその動きがあったと思うんですが、今やってくださってますね。こんな感じで。あ、はい。ということで、結構今、ノリノリのそのなってる楽曲なんですが、皆さんももしよろしかったら、レペゼンフォックスでぜひ検索して探してみてください。ということで、残り2分ということなので、エンディング改めて移らせていただきます。今週も番組を聞いてくださり、ありがとうございました。それでは改めて今回ゲストに出演してくださいました、宮城さやかさん、本当にありがとうございました。はい、ありがとうございます。いかがでしたか？
感じ、ちょっとやっぱ最初緊張したけど、はい、楽しい。楽しいですね。よかった、ありがとうございます。なんかこう繋がってる感じがめっちゃいいですね。いいですね、ありがとうございます、本当に。すごい。ぜひぜひまた、お時間がある際また遊びに来ても、お、うん、高坊さん、XO じゃん、XO。あ、ちゃんおかさん、いつも知り合いシリーズに叫んでくれてありがとうございます。ありがとうございます。さあ、皆さんからいろんなコメント来てますが、ごめんなさい。ちょっとお時間も迫ってますので、最後に、あ、ごめんなさい。ちょっとメールも届いてたんですが、ちょっとお名前だけご紹介しますね。ラジオネーム、ティンクルちゃんさんからメールが届いてました。はい。じゃあ、来月2日が誕生日ということで、お誕生日おめでとうございます。さあ、ということで、この後も 79.7MHz FM ギノアの番組をお楽しみください。お相手は沖縄大好きと、あかりと、そして本日のゲストはこの方、宮城さやかでした。ありがとうございました。それでは皆様、おやすみなさい。宮城さんも戻ってみる。すごい。お疲れ様です。ありがとうございます。なんかあっという間ですね。そう、30分こんな感じ。やばー。すいません、喋りすぎ。ああ、もういいえ、全然。大丈夫ですか？むしろ自分ちょっと30分が足りないから、頑張って今1時間まで目指そうと思ってて。ありがとうございます。ツイキャスの皆さんありがとうございます。ごめんなさい、ちょっと全部拾えなかったんですが、ちょっとだけご紹介しますね。ちゃんおかさん、大好きを叫べ。野中さん、たまに自分が、これ読んでいいのかな知らんなってます。知らんなってます。で、ちゃんおかさん、いつも知り合いシリーズに叫んでくれてありがとうございます。これ、番組のですね、知り合いシリーズっていうのがありまして、後でちょっと教えましょうね。そして、野中さん、宮城さん、また来てね。高坊さん、ありがとうございます。そして、これ、ティンクルちゃんさんにですね、おめでとうございます。ということで来てますね。ありがとうございます。皆さん、本当にありがとうございました。ちょっと次回の収録スケジュールはまたちょっと X で発信しますのでよろしくお願いいたします。さあということで配信はこれで終了したいと思います。本日は宮城さやかさんが来てくださいました。はい。はい、ツイキャス、そして YouTube からご覧の皆さんありがとうございました。それでは失礼いたします。こっちか。よし。